毎度ネギ前です。はい、というわけで今回はこちらバナナフィッシュのカフェ&バーブック、めっちゃかっこいいムック本です。こちらを今回は紹介していきます。実はもう開封してます。そう、結構ね、あの動画内でもチラチラ映ってて気づいてくださった方多かったんですけど、私これ本当は予約開始が始まった直後にもう Amazon で予約して、で発売日にちゃんと届いたんですよ。でも撮ったもののなんか光の加減がすごい白飛びしまくっててボツにしたんですよ。でもちょっとこれを紹介したいなってことで、あの撮り直しです。また本当にボツの生産量多発事件なので、もう開封してて最初の感動とかは動画には撮れないんですけど、こういう感じだよっていう風に紹介していきたいと思います。まだ買ってないよっていう方はぜひ見ていってください。こちらが1800円プラス税です。だいたい2000円弱で、入ってる付録がこのさっきお見せしたポーチと、あとこのポーチについてるんですけどストラップですね。でこれがブックマーカー、しおりです。しおりになって付録についてますの、この2点が付録だから、このキャラクターもののポーチで1800円以上の価値があると思うから、めっちゃねお得。中はその新宿とかでやってたコラボカフェの様子だったりとか、そのカフェでやってた実際にお店で売ってた商品メニューの作り方とかもね書かれてます。すごいよ。だからホットドッグとかどさんこラーメンライスとか、なんかキャラクターにちなんだようなメニューがあるんですけど、そのレシピも載ってました。そしてあとはアッシュの役の内田優馬さんと、あと A ちゃん役の野島さんの対談だったりとか、本当にね中身まで豪華なんですよ。こちらも大事に保管しておきますってことで、それではこちらのポーチ紹介していきます。ポーチはねもう私今実際に使ってるんですよ。こちらさっき言ってたこのストラップですね。これは取り外しできるっていうわけじゃなくてもうついてるんですけど、なんかね古くのこういうストラップって大抵安っぽく見えちゃったりとかするイメージが私の中であったんですけど、これめっちゃかっこいいんですよ。ただバナナフィッシュって書かれてるだけなんですけど、すごいねなんかシンプルだからこそおしゃれ。こんな感じでチャックになってて、黄色とブラックでできたこのデザインなんですけど、これはカフェ&バーのバッチコレクションで出てたデザインがそのままプリントされてます。で触っても特にデコボコしてるっていうわけじゃなくて、このポーチに印刷されてる感じになってます。で見てちょっとわかりますかね、これ光沢、防水っていうわけじゃないけど、普通のねポーチって大体布とかが多いんですけど、これは多少水がちょっと濡れても弾き飛ばしてくれるようなツルツルした生地になってるので、本当にねこれも安心。柄がこうバーって両面に描かれてるんですけど、これ6種類紹介すると、まずこれがユエルンです。そして次にこれがブランカかな、でこれがショータ、もうショータ私大好き。そしてこちらがシン、これがアッシュと A ちゃんです。これアップ伝わるかな、めっちゃかっこいいんですよ。なんかアニメキャラがドンと描かれてるわけじゃないから、あんまりオタク感を出したくないって方にもおすすめしたいです。中はこんな感じで特に何もなくてシンプルな黒色の生地です。中側は外側とちょっと生地が違ってツルツルしたわけじゃなくて、普通のポーチとかでよくあるような質感の素材です。でもすごいねしっかりしてるんですよ、この生地自体が。こうやって引っ張っても全然ビクともしない。で私は普段この今使ってるカメラとかを、ポムポムプリンのサンキューマートで買った布生地のポーチに入れてたんですけど、それがちょっとだいぶ使ってたりとか外に出かける時に持ってったりで黒くなってきてたんですよ。だからこっちに変えようと思って、じゃあこれやったらちょっと雨が降ったところですぐに染み込むわけじゃないから安心できるかなと思って。クッション性はないです。で今カメラ使ってるから実際には入れられないけど、ま、携帯の iPhone 8 Plus の大きさで比較するとこれぐらい、横にしてちょうど入るんですよ。だいぶ大きめです。で、私が入れてるのは今使ってるカメラ、ルミックスのカメラと、あとこれが100均で買った SD カードとかを入れる、こういったケースがあるので、これをここに入れて、あとこれが予備のバッテリーです、カメラの。これ今4つぐらい入ってます。これと、カメラからパソコンにデータを移すときにやる変換コードっていうか、プラグを入れて、これでいつも置いてます。ただちょっとカメラとかだと皆さんあんまり使わなくて比較しにくいと思うので、今日はこちら、いつも私が持ち歩いてるこのカードキャプターさくらスッピーに入れてる、こちら化粧ポーチにしてるんですけど、ここを移し替えてみようかなって思います。この無印で買ったなんかファンデーションとかチークを自分で入れれるやつ。これを一つ入れて、
あとこの持ち運びに便利なミニビューラー、あ、そしてこれ目薬と、あとはちょっとこまごましたやつ、セザンヌのコンシーラーとセザンヌのアイライナー、セザンヌ多いな、エクセルのこのリップと、あとはなんか眉毛整える用とかのハサミと、モアリップ薬用リップです。で、あとこのボールペンと、これもまたセザンヌなんですけど、各二重アイライナー、あとキャンメイクのこのミニクリームハイライター、セザンヌの皮脂テカリとセザンヌのリップ。セザンヌ多かったな今回。持ち運びにはセザンヌ個人的に好きかも。はい、これ今このスッピーに入れてたポーチの中身を全部移したけど、それでもねまだ全然余裕があるんですよ。それぐらい収納容量が多いポーチになってます。だから例えば普段使うようなメガネを入れて、ケース、このまま一つにポーチにまとめてこうやって持ち歩くこともできます。そしたらカバンの中身もごちゃごちゃせずにねできるから。ほらメガネのケース入れてもこれだけスッキリしてるってすごくないですか、うん、だってこのカメラ入るぐらいやから。カメラ、はい、ってことで私はこれ普段カメラポーチなんですけど、コスメとかもめちゃめちゃ入るし、他にもなんかミニ手帳とかバイトとか行くときにここら辺にちょっとコスメとかいるものを詰めていたりとかもできると思うので、バナナフィッシュ好きな方ぜひ買ってみてください。私はアマゾンで注文して届いたんですけど、アニメイトでも置いてます。なんならアニメイトの方が 2,3 日ぐらいちょっと早めに発売してた。特に特典があるっていうわけじゃないから、お近くのなんか売ってそうなところでぜひ探してみてください。それでは皆さん今回もご視聴ありがとうございました。撮り直しっていうことで開封する時の感動は映せなかったんですけど、本当におすすめです。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。バイドー。